こういう動きができ、俺ができないと、彼が来た時に行っちゃいますって、その腰がふにゃふにゃ、ふにゃふにゃじゃ良くないんだけど、中心がまっすぐ自分の中心になって、この中心でクリンって回れば、こうやって、彼に、体を、体とね、引っかかっちゃうんですよ。回れなくなって、ここをなるべくやらない、ここをなるべくやらない。やらなくてもこうなっちゃって、センター外れちゃうんだけど、なるべくセンターをまっすぐにして、ここをやらなくて、そういう。で、手はレールの上。レール外しちゃいけない。いつも言ってるレールの上。だから押してきたらレールの上なんだ。で、上げてくれる。そういう。これが硬いとこれ。本当に。例えばこういう来たら、まっすぐ上げるとすれば、今日上げるな。向こうに突き刺さっていっちゃうんだよね。ここが硬ければ、突き刺さって押してることになっちゃう。だから、ここは柔らかく しとけば、ちょうどまっすぐここを上げればね、こういう風に上がってる。こういうふうに上がってなるほど、ここやるって、だからここをやらなくするって練習、稽古、そういうふうに、倒しに行くんで、倒すとどうしてもこう、相手が倒していかなきゃと思うと、こうなっちゃうから、引っかかっちゃうから、だから自分のまっすぐっていう、まっすぐで作る、自分のまっすぐ作るっていう稽古のつもりでやらないと、投げる稽古のつもり。投げるのも上手くなろうと思って一生懸命それで優先順位しちゃうとどんどん傾いていっちゃうんですよ。それより自分がまっすぐで結果としてね、うまく力なく投げれるっていう、そういうふうな結果としてそうなっちゃったっていう、あの姿勢もちゃんとなってて相手が投げられる、そういう形にしたいんですよね。だからその辺を優先して考えた方がいいと思います。で、今ちょっと腰が近いから、ちょっと腰をやったくするんですよね。ここはそんなに意識しないから、さっきと同じどうぞ。そしたら、上から来ました、この後ろに入るようにしましょうか。こうやって入って、この後ろに。そして下下げると、墨落としみたいな。こうやって、ここ足自由。そして、後ろ入ったら。で、ここまっすぐ落とす。今と大して変わらないんだけど、ただ方向がここ。修正すればいいの。で、下を押す、ね。自分でそれ気がつかないと修正できないから。外に出たってことは位置が悪いと。いつも正中で、ボケこうやって振らないから振らないの、こっちは。あ、ボケじゃいけんだよ。ここですか。で、こうやってって、ここに落としたいんだったら自分がちゃんと入ってきて、それで、そういうふうにやってほしい。もう少し。初めからこう押さえ、初めからこう持ってるとね、なかなか切れないんですよね。だから、持たすっていうのを上の手がしたのに、上に出す。
簡単。これでガラポン。木剣振るとないんだ。木剣振るとないんだ。こうなって、木剣はこういうふうに。こっからこう振ってない。木剣こう、こうやって。こう見るよね。ってことはこういうふうになって。呼吸法も全部これ。で、こういう手、こういう手。で、下されるだけ。そういうふうにやった方が力が使えないってことです。
均等ね。これ近い。均等。均等。そして、まっすぐ自分の正中線に落として。こうやってるわけじゃないし、引っ張ってるわけじゃないし。先生によって違いますよ。有川先生がこうね、こうやったり。いろいろありましたけど。それから、こうやって、こうやって、後ろで倒すんだな。今やってるのはただ単に上下で自分の場所でただ積み落とししてそういう練習だ、練習だから、それは後から自分でアレンジしてほしいんですよ。ただいらん、自分が邪魔しないで彼の側に入って均等、均等、そしておへその前に手をこう上から押さえる、別に引っ張ってもいないし押してもいないで、緩めてあげて彼が回ってきたら上から下、それだけ。あんまり無駄にこういうふうに入って入ったら均等、むしろこういうふうにやる必要もないし、均等、前を見て普通均等で、これ僕は何でも見ます。で足を変えて投げたら上がってきて、ずっと上がってきたらこうだけ、ゆっくりやった方が分かりやすい。投げるもいいじゃないですか、投げるもいいじゃない、まっすぐ来て後ろに下げて均等、均等、足を変えて下げる、でこう回ってると上がってくる、でね、右手じゃあゆっくりちょっとこう回って入ってきて、あの方、で、あの方大体この位置で均等、均等して自分の足を上から下に上から下に向けを変えて、上から下から上に上げて、こう行って、こう流れていく、これはじゃあ、こう下から下から下ってきた、これでも手が上がってくる、オッケーブノークがこう行って、これはこっちから上上がってきた、こうやったらこっちから四方だけです、上がってこう上がってこう、こっちから片っぽ上がってこう、大体それでまっすぐ入って、今どうなる、ヒント、じっと見て、まっすぐ、ここに、これも、腰変えて、こうして、下げる、ちょっと、ざっと見て、今はこう入って、今度はピンク、ちょっと見て、こっちから、こっちから、あ、こうですね、こうやって、こう見て、で、変わって、ちょっと見て、下げて、やっぱり、まっすぐ、ちょっと見て、下げて、こういう感じ。手の手だけ違う、手だけ違う、今度は相手の方で、まっすぐ、あの顔を注意しなきゃいけないのは、こういうやったところに来ちゃうから、まっすぐここに、はいはい、オッケー振ろうと思います。こっからやるのが難しければこっち入ってもいいです。でも入って、はい、結局はここ入ってくる、腰を使うか足を使うか、腰腰を使っていう意味な、アドレスの腰を使えば、腰を使えば正中線に来て、それから上げれば、で、カチンカチンでも、ここで腰が硬い人は足使うしかない、足使うってことはこっちに入ってきて、そうすると正中線が、それから入る、ということね、どっちか使える、できたら両方やらかして、やらかして内緒正中線で、こう、そしてこれで、じゃあこれ、それやめてさ、こうからもう、じゃあこう来て、したらこう腰が変わるでしょ、キャッチが変わるで、これ許してやると置くよね、ちょっと見る前に この手をなんかこの手をなんかジュってやってないのが本当なので、みんなこの手が強くとなんかボランティアとかなっちゃう、この手捨てちゃう感じ、こう来てもういらないのこの手、これあの気にしてない、付き合ってない、パーって入ってもういらないのこの部分いらないです。すぐ重心を、自分の意識、こういう直接的に入ってこの手をずっとさばいてこうやらせてもらわない、こうやってもらったらもういらないです。だからバンク入る、
ってやるってなって、もういらなくなったのちょっとあっこれね、もうすぐ来るの、そういう意識じゃあちょっとやってみましょうか。ぶつけないように、殴らないようにお願いします。そうですね、こうやってやって今の塩投げの、じゃない、指投げの流れで行われましたけど、こんなことやなくてね、こう入ってもここ同じですよ。全くやってることはやってる意識が同じ、気にしてないっていうのはそういうこと。たまたま今までの稽古でこういう、こういう手ね、で、コーチ入りましょうとか、だからこうやってるわけだから、意識の使い方は同じ。だからこういうとこは気にしないで、ああ、だったらもうね、こう入るんだから、そういう意識だ。さあ、天地投げなんかでも、天地投げもそのままこう入ってきてるの、生きてるんだってね、そういう感じだ。たまたまそういう感じ。じゃあ、今、全部外、大体全部外、全部彼の対して違いますか。そう、こっちちょっとね、練習のため、こっち入るが、この手嫌なの、必ず、必ず、まあ、自分が、こっちの線、この線に対して、こっちの線に入ってくるときに、こう、そして、じゃあできたら、アクリルが入ってから、僕ら、こっち、バンって入ってきたから余裕ができる。こうやる。こうも成長する。成長するね。こっちやりたいんだったら自分がちょっとこうやる。まっすぐ。これも均等ね、均等。こうなっちゃダメ、こういうのもダメ、均等とかこういうことだ、こういう均等、ここは均等、でこう、だから縮まってくればここになる、こうね、縮まってくる。離したままだったら、ここは中心だ、中心。こういうやり方は、この中心をこっちへずらしていて、中心をいつも、この手と手の間の中心でクリーンって回るように。今ずれましたね、こっちへ。こっちへ、こっちへ、こっちへ。こういうふうに、振れば。じゃあ、ちょっと内に入ってて。内のさばき、さっきやったのは、主に。さっきずっとやってたら、だいたい指の投げ基本的には、もしくは、こう入ってた。こういう、これやったのをね、なんでやったか、ちょっと、これ、証明するような。Yeah.
これもこういう呼吸法もしくはこっちからでもいいですよ。関わる関わるようにでちょっと下から来るんだけど上から来たんだったら呼吸法呼吸法この手でここにこうで、はい、こう上げてこう呼吸法呼吸法の前こう呼吸法本日の仏教総合体育館のご利用いただきましてありがとうございます。ここはニュートラルじゃないといけない。ただいま終了15分前となります。さっきからと同じ。会場のご用意をお願いします。してるか？なお、終了時間になりますと、押さない。ロッカーの点検、呼吸法なんだけど、清掃を行いますので、終了時間まで着替えを済ませますようお願いいたします。両手取りは難しいですから難しいから終了15分前となりますので会場のご用意を今こう入ってたんでこう来た感じこう来た感じがここがこうね、なるほど今さこう来たんですかこっちから入ってると思う右だけで今度はここからそのまま水はこっちで入っただけだ一つ前は、こう来て、こう入ってきた。で、今度は、このまま、こう行きます。一つ前、からこう入ってきた。すぐ違いだけ。じゃあ、もう、ちょっと違うけど、入りが少ないから、こっちの方が割と楽。後ろ早くしてくれ。意識は同じ。じゃあ、